標高1984メートルの山頂がうっすら白く雪化粧しているのは大雪山系の黒岳です。今朝ロープウェイの運行会社が山頂から7合目付近までに積もった雪を確認しました。標高およそ1500メートルの黒岳の7合目では午前6時に気温が2度まで下がりみぞれが降っていました。ロープウェイの運行会社によりますと初雪の確認は去年より2日早いということです。一方旭岳でも今朝ロープウェイの姿見駅で今シーズン初めての雪が降っているのが確認されていて早くも冬の足音が近づいてきました。